始まりました。クリトチャンネル、ハロー、サクです。アゴキング、本日は博多風流さんに来ました。2玉まで替え玉無料なんですよ。思いっきりその2玉を食べて、その後にお金払っててもいいから何玉食べれるのかっていうね。替え玉何玉食べれるかチャレンジ、豚骨ラーメンでしょ。俺行ったことないのよ。俺もないんだよ。あ、ないの？そう、今日この日のために取っておきました。一応これは勝負なんで。最近なんかすごい食べれるようになって。そうですよ、そうですよ、はい、負けませんよ。あ、自己分明させますよ。なんでさあ、行くぞ。うっそ、うん、まっ、まっ、うん、無限入ります。これ畳めうまい。うん、みんなの無料だよ。うん、うん、うん、で、終わる3口ほど前に、うん、でも注文するのがコツだって。弁償かな。まあね、弁償相手言えない。え？紹介しただけ。会社に行っちゃうかな。行くね。行きます。すいません。この間に残った麺を食べる。このような魚もありますか。ニンニク。かっこいいんちゃう。何この人。ガチャーン。まだ熱々。弁償がいいな。うん、熱い。弁償がいいわ。やっぱバリカタでしょ。バリカタ、バリカタでしょ。次バリカタにしよう。すいません、替え玉また2つ。この付近食べる。さあ、待ち時間ないから。あー、いいですね。これまで、ね、2個目チュビン。全然食べれるわ。さっぱりするんだよね。そうだな。うまっ。すいません、紅生姜の色でピンク色になってるね、スープが。桜色。うん、チャーシュー行きます。うん、簡単で落ちました。急に牛乳残ってるわ。はい、3つ目。うわ、ニンニク。はい、4玉目。全然いける。私がラストです。どう、ニンニク。うん、なんかね、ニンニク臭がすごい進んでる感じ。やってあげる。時でもある。替え玉のボリュームが多い。いろんな替え玉屋さん行ったけど、1人かも。生姜デビュー。もう一杯いくかな。まだあったかい、まだあったかい。はい、でも5玉目。俺と一緒か。何かも解放した。出る出る目。マジで昨日の牛丼残ってる。ごちそうさまでした。はい、貝玉、私が3、これが5。びっくりしたのが、人によって貝玉の量を変えてくるっていう。一緒だったよね、確実に。確実に一緒でした。今回でも僕の感じでね、牛丼が残ってますから。まだまだだから大食いの枠は渡しませんので、はい、いや、5杯でしょ、たった。大食いの人もっと食べるから、これでどんどん成長しましょう。はい、それではこの動画が面白いと思った方は高評価、チャンネル登録お願いします。お願いします。クリトチャンネル、コンセプトの家で計画しようかなと思います。おー、いいね、いいよ、いいよ。この地域前足なので、うん、おー、待って、これやばい、ちょっとまた補強しよう。すぐね。